顔洗ったらちょっとコメントが見づらい。はいよ、ごめんね、ちょっと前髪があれなのでこれで帽子かぶっちゃったということでね、まあのんびりゲーム配信をします。ギフトありがとうございます。ペンギン、ペンギン、もうね、襲われてきてるから。おはよう。昨日食べ過ぎ飲み過ぎで顔がむくんでおります。声が枯れてるのも多分ちょっとお酒をいっぱい飲んだから。初めての量でした。そう、でも割と、いや酔ってたわ、酔った酔ってたっていうのは分かったけど、帰れるくらいだった。ちょっと楽しくなりすぎちゃっておはよう。大丈夫です、全然体は何ともないです。本日朝ジャンプせえって、ここからおはよう。みんな酒飲むテンションめちゃやる。めちゃではない、めちゃではないけど、やっぱり酔い始めるとね、少しは上がるよね、やっぱり。でも良くないですか、まだそのテンション上がるなら。それでなんか人に迷惑かけるとかじゃない限り。お久しぶりに見れてありがとう。楽しいですよ、だから。みんな のんびり気ままに見てってください。酔ってなんぼだった？いや、あんまり良くないよね。人には限度があるからさ。限度何？うわ、走ってたんですよ。自分の限界見つつ、間違えた間違えた回復する人間違えちゃった。勢いはまた違う人回復しちゃったな。まあいっか、お酒はそう、楽しく飲みたい。でもね、もちろん失敗も必要だと思うよ。そうやって、あ、これくらい飲まん方がいいんやなとかさ、うんね、あんまり失敗はしたくないけど、人に迷惑かけるとあれなんでね。でもまあ、ほどほどに、ほどほどにいきましょう。
飲んだことがない、飲んだことがないのはもうそれでいいと思います。私はね好きですよ、お酒飲むの。うわこれだ、こいつダメだ。お酒飲むのは嫌いじゃないので。コロナで休んでます。ああゆっくり、それはもう休んでください。今ねまた増えてきてますからね、皆さんもお気をつけください。うわ、間違えた。楽勝だったね。ちょっと今楽勝だわ。ごめん、楽勝すぎて。楽勝すぎて実況も何もなくなってしまいました。やばい、喉ガラガラになった。お、いらっしゃいませ。いらはーい、いらはーい。そう、昨日の続きからやってるよ。でも配信終わった後とかもやってたんだけどね。めっちゃ進んだとかではない。よし、でもレベルはね今ね12になりました。そう、レベル12になりまして、姉ちゃんとご飯食べに行って、お腹空いてないんだけどあんまり、昨日夜ご飯めっちゃ食べたし。そう、でもなんか行きたいところがあるんだって。そうだから、でご飯して帰ってきます。なんかショッピングしたい気もするんだけどね。いやでも明日出なきゃいけないわ。明日は絶対ちょっと出なきゃいけない用事があるわ。明日だっけ。今日も楽しんでね、ありがとう。もうねここずっとばかりに寝て、ここずっとばかりに楽しみます。おお、テスト頑張って。学生さんは大変だ。テストね、テストね、頑張ってね。お休みなの今ね、あの東京いるんですよ。そう、
ちょっと長めの5日くらいのお休みで、はい、そうお休みをね、前から先月から申請をしておりまして申請っていうかシフト入れないでください、ここはそう旅行に行きたいのでシフト入れないでくださいって、お休みにしてもらって、今日暑いでしょ、今日暑いね、暑いよ東京、楽しんで帰ります、またね、帰ったらすぐお仕事なので。こんにちは。よっしゃ、ストーリーすんませ、はよー、あー食べられちゃう、食べられちゃう、食べられちゃう、この食べられる人、食べられた人はどこへ行くんだ、急なガチなちょっと質問しちゃった、いや、崩しのデバフが何も効いていないんですけど、ラインさん頼むよ、けど何を飲んだんですかあ、でも甘いカクテル系2つと、でも飲んだ数バレちゃうな、まあいいか、甘いカクテル系2つとハイボールと
でジントニック、あとはジントニック、うん、そうね、ジントニック、ん、なんか、あ、ちょ、私じゃないよ、あとコカ、なんだっけ、コカレロ、コカレロを飲みました。はい、何杯かは聞かないでください何杯ずつ飲んだかは聞かないでください。美味しかったよ、全部。倒せんのか、ちょっとこれ倒せんわ。チャンスとは。あ、オッケーオッケー。自分で決めたの？あー、おすすめとかを飲んでた。そう、おすすめとかを飲んでました。何飲んだらいいと思います？そう、何飲んだらいいですかね。なんか飲みやすい、私はさ、まださ、そんな分かんないからさ、そう、何飲んだらいいか分からんから、何飲んだらいいか分からんっていうか、そのさ、あの、どれが飲みやすくってとか、ウイスキーどれが飲みやすい、ちょっと酔うとかさ、いまいち分かんないから、そう、なんかどれ飲みやすいですか、初めてのやつも、え、だからね、全部飲みやすかった。ハイボールはもともと好きだし、ジントニックも美味しかったし、コカレロも私はすごい好みだった。うん、美味しかったです。6ね、これね、何ベースが好きとかある？あ、でもウォッカはね、ウォッカベースは意外ともともと前から好きで、そう、あの、沖縄の時にあのカクテル作ってもらったって言ったじゃないですか。そう、なんかその時にウォッカベースのを飲ませてもらった時にめっちゃ美味しくって、そのウォッカベースは割と好きなのかなって思った。今日、あの、今回もウォッカベース飲んだから、そう、でもジントニックも美味しかったし、コカレロってお酒です。なんか調べてみてください。ちょっと私も説明できない。相手が飲んでみるって、なんか、まあちょっと強いから、あの、やばそうやったらやめときって言われたんやけど、そうそうそう、そんな感じで結構いろいろ飲んでましたね。ん？ああ、私に攻撃してんのかも。皆さん、コカレロ飲んだことあります？これとお酒ですか？お酒です、お酒ですよ、ちゃんと。え、嘘嘘嘘嘘嘘、あ、来ちゃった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 、
なるとやはりナナスちゃん頼んでほしい。そうね、ぜひ呼んでください呼んでください、全然飲みに行きますよ。18歳なんで飲んだくないです。いや、そうですよ、それが正解、合ってます、大丈夫ですよ。二十歳からでいいんです、お酒なんか。お酒なんか二十歳からじゃないとダメなんです、ね、ダメだからね、やっぱりね。二十歳で誕生日とかにさ飲みに行って、みんなでお友達とかさとおめでとうって二十歳になったねって乾杯するの楽しいですよ。私そうでしたもん。そう二十歳以上に言い直しますよ、そりゃだって未成年飲んでちゃダメだもん。未成年違うのか、未成年じゃないね、もうきっと18って成人か、なんて言ったらいい、20歳以下の人。もう19で、もうそれはね、あのもう秘密秘密、ここだけの秘密にしとこ。私はもうそれに対して何もね、うんうん、ダメだよって言いたいんだけどももうはい、だから何も、私は何も見てないし何も聞かなかったダメなんだよ、本当はダメなんだよ、ダメなんだよ、分かった飲んじゃダメだからね。みんな何好きですか、なんかいろいろ合わせたら、なんかそのハイボールとかビールじゃなく、もうまあ含めてでもいいけど、ウォッカが好きだよ、ジンが好きだよとか、そうなんかキール、え、キールだっけな、好きだよとか、20年以上の前コーラのハイボールって前にやって、それがコクハイ、え、コクハイだっけ、コクハイはまた別のもの、コクハイはまた違うのかな、追っかけ？あ、ラム？あ、ラムだ！違う、キールじゃん、ラム！そう、ラムがあった、まあ、キールじゃないなと思ってたんだよ、なんかあったの、キールじゃない、ラムだわ、ピニャコラーダ？ピニャコラーダ飲んだ気する、昨日そんななんか名前のやつ、モスコミュール？ウイスキー日本酒、日本酒はね、ものによるし、まあ、あんまりどっちかというと好きじゃない。赤
ワインはなんかちょっともらったけど、いやマジで無理だった。やっぱりあのビール以上に飲めなかったそう、その辺が定かじゃなくて詳しい方いらっしゃればちょっとね、ね、難しいよねお酒ってね。なんかバイトでさ、なんかさお酒を扱ったりもするんだけどさ、そうちょっとね分かんないもん。こんにちは。お酒ってマジで難しい。なんか自分がさちゃんと飲んでないとわからないなって思った。初見さんはじめまして、こんにちは、はよ。ギフトありがとうございます。可愛いだって嬉しい。ウルピーマン、レベル上げしたい気するけどちょっと弱いやつだな。弱いやつだしいっか。すごいさ、めっちゃさお風呂屋さん行きたいな今日。気持ち的に飲みすぎてさむくんでるの。そう超むくんでてさ、お風呂屋さん行ってお風呂入りたい。温泉行きたいな。温泉こんにちは。近くにないの？わかんない。調べたことないし、お風呂行こうって、そう調べたことがないからちょっとわかんない。全然素数パーセント？全然いいんだ。こんにちは。あとサウナにマジで入りたい。本当に今日やばい、絶対めっちゃ汗かく。それから外ちょっと運動して汗かくか、汗出したい。むくんでるからパンパンよ。38?やべえやべえ、暑さがやべえぞ、怖いんだけど。外にいるだけ干からびそう。それはそうかも。本当になんかそのレベルで暑いよね。
ちょっと邪魔かな。すごいしょぼかった。あ、ばばばば、待ってね。朝から暑いよね、ほんとに。お、休憩終わるから戻るね。頑張ってちょうだい、お仕事。私以外、私じゃないの、当たり前だけどね。だから マリカ1すごい。私ね、マリカも下手くそなんだよね。よし、ライン危ない危ない。ダンバンさん、ダンバンさん、ダンバンさん、ここで登場してこそのダンバンさんだ。あ、マジさすがすぎる、平次さすがすぎる。来ました、来ました、やってきました、ダンバンさん、さすがでございます。いや、ボロボロやんか。いやいやいや、ダンバンさんにモダド使わすなって。ダンバンさんダメだろそれ。マジで絶対ダメだよ、ダンバンさん。ごめんね、今回の休み自身、あ、ちょっと撮ってます。そう、ちょっとね、
もなんかそのめっちゃ観光してどっか行ってどっか行ってってやってるわけじゃないから、そうちょっとしか撮ってない。あでもねこの前上野動物園行ったって言ったっけ、超可愛かった。動物園っていいよね。私一人で行くくらい好きなのよ動物園そう一人で行くくらい動物園は好きなので、こんにちは。何の動物が好きなの？カワウソ好きで、あと何かな、カワウソ、もういろいろ好きなんだよね。中ではやっぱりカワウソ可愛いなって思うけど、全然パンダとかレッサーパンダとかキリンとか、キリンとかもね可愛いなって思ったんよ。そう、こんにちは。私多摩動物公園にね一人で行ったことあるんですよ。そうちょっと遠かったんだけど、なんか動物園行きたいなと思って一人で、つくて動物ぐったりする。いや意外とね元気でした。動き、あと水浴びしたりもしてました。いやダンバンさんやめときなさい、あなた。俺が、あ、僕でした。俺がじゃなかった。走る走る俺たち。AKB 卒業してからも AKB の曲聴いて、あ聴きますよたまに。えカラオケでも歌ってたんですよ前。そうアイドルの夜景、未来が見える。こんにちは。バイクの YouTube やるの？やらないですあれどこ情報だそれは。全然やらないです。バイク好きだけどね。
イナルコンはちょっと見に行けないですね。私お仕事そんな休みたくないので、今あんまりねバイトの子の数がそんなに多くないし、今すごくねお仕事たくさん入れてもらってるので、ありがたいことに。そう、私がね週何で入りたいっていうのを、そうすごい、なんていうの、そう考えてくださってて、お仕事バイト先の店長さんがね、で全然なんか増やしても大丈夫そうって言われて、全然大丈夫ですって言って、そう今月ねすごい増やしてもらっていい感じかなって、そうフルタイムで入る時もあって、あんまりだからお店に穴を開けたくないな、迷惑かかっちゃうからさ。そうこんにちは。みんなさ、その社会人のさお昼休憩って何時頃なの？適度に忙しい。そう、それはそう、本当になんか家にいてもダラダラしちゃうし、それなら働いて、そうやっぱりね働いた分だけさお給料は発生するわけだし、そうで、それでねなんか他のバイト先のね方もありがとうってなったらよかったってなるし、12時から13くらい、みんな休みの間に見れるといいな、配信。13時から14時、あでも12時から1時が多いんかな、なんとなく。まあなんか場所によるよね、やっぱりどういう職種かにもよるし。今何時？そして私何時から配信始めたの？何時から始めたんですか、私。9時45分、ありがとう。時間、そうね、12時過ぎくらいまで配信しようかなね。今日ね姉ちゃんとどか行くのも別メイクする必要もないし、全然準備もパーッとしてパーッと出ればいいだけなんで、
マモスカイダイビングだっけ興味あるの？ある、できることならばしたい。ダイビングしたいな。バンジージャンプでもいいよ。バンジージャンプ、とりあえずバンジージャンプかな。じゃ多分超怖いと思うけど。怖い思わない、ね、いや怖いと思うよ。実際立ってみたらうわ怖ーってなると思うんだけど、やってみたいなーってなる。そう、好奇心旺盛なのでね。うわー、ムムかよ。フィオルンがめちゃめちゃ強い。そうしただけで鳥肌立ってきた。なんだろうね、私ね、本当こういうのだけはねめちゃめちゃ好奇心旺盛というか、なんかさ趣味系のことならさ割と何でもやってみたいなと思う人。そう、なんか例えば仕事に関わること、バイトが新しくなるとか、バイ、うん、そうね、バイトを増やすとかになるとすっごい嫌なんですよ。私は新しい環境の変化がねすごい嫌なんですけど、自分の別にそのなんていうの、趣味とか仕事と関わらないプライベートな部分のものは結構割と何でも、あこれ やってみたいあれやってみたいってなる人でさ。ギフトありがとうございます。フィオルー、そう、やべえ、フィオルン、フィオルン、フィオルン、うわフィオルンがやられました。ヒロインがやられました。ヒロインなのかなフィオルンって。バンジージャンプしたら気を失う自信しかない。マジ分かんないよ、私もさこんなこと言ってさ失ってるか気なんですが、スキーはやったことないです。あ違う、スキーはあるわ、ボードがない。スキーはありますね、やりたい。でもどっちかっていうと私はスノボの方がやりたい。そう、スノボをやりたい。でもさ教えてくれる人いないからさ、誰か教えてよ。卓球？
あ、卓球？ごめん、卓球私割とできるんですよ、ごめんなさい。はい、あの小学校の頃にその幼馴染の子がやってて卓球習ってたんですよ。教えてもらって、そうちょっとやってたんで、まあ、なんか普通趣味程度、本気なんかなんていうの、本気の試合とかをしないなら全然普通にできます、打ち合いとか。そうできちゃうんです、ちょっとね。あ、バレーボール教えてほしい。バレーボールね、もうめちゃめちゃ下手くそでもよろしければ、あの壊滅的に下手くそです、バレーボールに関しては。バレーボールが授業の中で一番できなかったかもしれない。バレーボールと飛び箱かなが一番できなかったんですよ、私学校の授業でやった時。シルク黄昏るな、大丈夫だよフィオルン、大丈夫だよ。でも大丈夫？本当？違うところボール飛んでいきますよ。もうなんか試合にもならない。私ね、あの球技ね、いやでも球技ってバスケとか割とやったしな、普通に。なんかなんだろう、方向音痴なんです。そういうとこだけなんか方向音痴飽きちゃって、なんかあと野球も。ミットじゃないところ、バドミントンね、バドミントンはひかも好きです。友達とね、なんかね小学校のね中学年くらいの時に友達とめっちゃやりに行った。冬休み春休み冬かな、二人にめっちゃやりに行ったね友達と。バスケも好き、バスケ好き私。バスケ誰かやりません一緒に。やってくれる人いないんですよ、バスケやりません、誰か。鬼ごっこでもいいよ。なんかさ、やっぱりさ、この年になるとって言い方するとあれなんだけどさ、本気でスポーツ一緒に遊んでくれる人なかなかいないんじゃないですか。いないんですよ。でも鬼ごっこしたいって言うと、え、マジって言われるの。一緒にやってくれる人いませんか。で、私好きなんだけどね、めっちゃ運動好きだからさ、あのボクシングとかもやってみたいタイプ、あの鍛える方の、
なんか本気のボクシングじゃなくて何鍛えてそのちょっとダイエットもにもなる全身運動のあるじゃんミット打ちみたいなのもやってみたい。ジムは行ったことある。筋トレとかしんね。調べてみようかな地元で、ね、ボクシングちょっとできるとか。デスモ？デスモはそんなに強く、いや強いんかな、どうだろう、することないからな、わかんないや。こんにちは。ディクソンさん、ワンワン？ワンワンは勝てる自信ないな。そこまでは上手じゃないな。行こうか、 LINE よ、行こうか。何かを忘れている気がするで、
ちは。どこだ。ああ上だ。上にいるよ。こんなゆっくりの時間いいね。本当？超のんびり。え、本当にすることもそんなないし。違う。あれ？いなくなった。どうしてだ。ジベリア、こんにちは。光るん朝5時起きで22時過ぎに帰る日と比べると、いやまあ仕方ない。それはね、私がやりたくてやってることだから、またその生活に戻ることはありますよ。そう、まあお休みの日はねのんびりしますけど、寝たり、私がねやりたくってそうてることなのでね。ね、竹がゆっくり。全部ダンバンの、ダンバンじゃラインのところ行ってくれなきゃ困るで。ん？あ、ほら死んじゃったやん。バカ野郎じゃないんだよ。やばいよ。死ぬよ。やばい。よっしゃ。いけ。おさ。バイ。よし、来た。よし。いいと思います。ございます。か
ゆ。何のゲーム得意ですか？得意なゲームはございません得意なゲームなどございません。私にゲーム全般下手くそです超下手。私ゲーム下手くそなんですよ。よし、彼がドットオンすることはないかな、多分。分かんない。このところはないかなと思ってますね。うわ、ちゃんと強いやつだった。ダメダメダメ。こんにちは。クエストでしょ。
なるほど。保育か、進めるか。ちょっとクエスト終わらせたかったんだけど、まだ発生しないわこれ。やばいやばいやばい。いや、ライン引きつけてくれよ。うわ、これ巻きそう巻きそう巻きそう。見ないでください、こっち。お主頑張ってくれ。いや、私の方向かんといて。いやー、死んじゃうから。すっげー私の方来んじゃん。死んだじゃん。お、死んだわ。12時過ぎくらいまで配信します。普通に死んだやん。やめて、マジで。そんなね、じゃあ人数少ないのにさ、そのね、群がって来られてもね、何もできないんですよね。間違えた間違えた間違えた、普通に間違えた。おいで、ちっちゃいの倒してから行こう。もうダメだ、あとこは来られるの無理だ。よし、端の倒して、とりあえず端のちっちゃい子たち倒して、本当にさ、困ったもんだよね。そんなね、ぐるぐるアタック、キャピルアタックだった。ぐるぐるアタックじゃなかった。
よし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 。よし、チビちゃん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 おいで。あなたこっちよ。びっくりした今。よし行くぜ。バックスラッシュ。ハンマービートだ。ライキー。エアスラッシュ。いけるんじゃない？これいい感じじゃないですか？私のこと狙わないでもらってよろしいですか？こっち来ないで。大丈夫じゃないよ。ねえライン頑張ってよ。なんで私にとくんの？引きつけてよちゃんと。こんにちは。この僕の番だ。よし、いけるよいけるよ。いいよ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 。これは勝てるよ。いやー、来たー。来ました、こんにちは。すいません。いや、よし。うわ、欲しいのが手に入んなかった。こんにちは。ゲーム長いとどれくらい？半日以上？ゼノブレイドの時はそうでしたね。気づいたらもうめっちゃ時間経ってて、あ、気づいたらもう、あ、日またいでるわみたいなことは結構あった。なんかね、そのバイト先の人にも言われたんやけど、一回始めると黙々となんかやるタイプやねって、黙々とっていうか、なんかその一個のことに集中してやるタイプだねって言われて、
うわ確かにそうだわと思って、もう超なんか真剣に集中してっていうタイプだねって言われて、なんか絵とか描くにしてもゲームするにしても確かにそうだと思った私。あっという間に時間経つんですよ一回やりだすと。飯も忘れてる時はたまにある、言われたら食べるけど、まあ、基本的にお昼ご飯、夜ご飯はちゃんとね、あのいつもおばあちゃんとかお母ちゃん作ってくれるんですけど、お昼ご飯は結構自由、私の家自由に、ま、食べてっていう感じだから、そうだからだからなんか作業とかしてるとね、バイト先でちょっと細かい作業とかしてるとすっごい集中して真剣にやるねって言われるのよ。もうなんかそのくらい多分顔も、ま、笑ってないこうやってし、本当にね、ヒカはこれ嫌いじゃない、そういいことだと思ってる。大丈夫そう。そう、没頭するタイプ。でも一回やめるとそこからのやらなくなるのも早いです。こんにちは。一回にやらなくなるとね。ぼーっとするタイプを、そうね、ちょっと似て非なるものというか、うん。蚊に刺されてさ、5つくらい。めっちゃかゆいんだよね。久しぶりに蚊に刺された。
つつも、そうだよ、平野光はそんなもんだよ。5つなんてまだ私少ない方だと思っていたんだがそう、あ、これで一応収まったのかって思ってた。そう、モテモテなの私。モテ期到来いや昔からです、このモテ期は昔からなんでね。マジで本当にだから私といるとね、多分さ本当に刺されないんですよ他の人。もし刺されても多分全然少ないと思う。私そのくらいね刺される、一緒にいるとね、その人の分までもらう、ちゃんとちゃんともらうもらいたくないんだけどね、来ちゃうから。本当に困ったもんだよ。私ねすごい時ね10個以上刺されたことある。まあ私の家の周りがさちょっとまあ草むらとか多いんですよ。もうね入ってっただけでねやばかったよ。夏足とかねいろんなところに赤い跡あんの。そう本当に、顔パチッと手でやっつける、やっつけちゃいますね、つい。そう、ついパーンってやっちゃうね。よし、よしよしよし、進んだよ進んだよ。あーかゆい、もう
ヒがないんですこの家、ムヒあるって聞いたらなくなっちゃったごめんねってガルン、美味しいから何かな、このアバター探したタイミング、いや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 、怖い怖い、やだやだ、かゆいって、なんかかゆくなってくるじゃん、刺されたところ、こんにちは。おやすみ。シルク、おやすみ。今朝虫を逃がしてあげたらお礼に飼い主された、それオンアダで返してない、大丈夫そう大丈夫かな、うん、滋賀県も高校給与制、おあれそんな時期か、え、そんな時期、マジか、待って、あなた返せされてるよね、やっぱりそうだよね、何しようとした私、あ、高校野球だ、石川予選ってことでしょ、今
わ、時期だわ、時期。まだ始まってないけど、20日、20日だね。あ、そういう時期だわ。でもこんにちは。今年はどこ行くかな。いつもね言われるのは清涼か日本航空、石川航空、石川ですね。ギフトありがとうございます。おお、ちょい待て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 い、ちょっと待てい。ゲームね、ちょっと進めちゃった。え、甲子園見に行きたいよね。私もそうなんです。甲子園めっちゃ見たくて。そう、高校野球が結構好きで、なんだろう、まあ感動するじゃん、見てて。あ、これで最後なんだなみたいなさ、高校3年生はみたいなさ、すっごい感動するからめっちゃ行きたい。え、行く？一緒に行きます？いや、本当にガチで行きたい。でもなんか一人で行く勇気がなくって。そう、なんかどうしたらいいのかが全然わからない。興味ある。高校野球好き。特になんか石川が残ってるとね、余計になんかその見たい。そう、ねえ、一人で行く勇気ないよね。行きましょうか。本当にマジでなんか、うん、どうやっ、うん、なんかわかんない。こんにちは。なんかそのプロ野球もね見に行きたいんですよ。ちょっと興味あるんですけど、わかんない。なんかね、ピョンさんとかミスターカレンちゃんあたりにね、見に行くときはプロ野球は頼もうかな。だいぶ前、奥川くんの時代で2位だったんです。準優勝したんですよ。そう、私そこでハマったんですよ。めっちゃ好きになって、高校野球。そこはもう全部ほぼほぼ見てて、甲子園石川の試合ね見てて。そう、そこからね、高校野球っていいなと思い始めて、結構ね見るようになりました。プロ野球、私はヤクルトです。てか奥川くんがやっぱりその好きで、うん、見に行きたいです。だから
ね、なんか青春って感じしますよね。そうなんですよ。だからさ、なんか去年一昨年どっちだろう、なんかさ、すごい同じチームのなんかピッチャーとキャッチャー、まあ、バッテリー組んでる人が、なんかその多分ピッチャーがすごい顔硬かったんだろうね。緊張してたのかなかったのか分かんないけど、そしたらあの笑って笑ってって、あの知りません？結構これ再生回数あったんで、で笑って笑ってってやってる映像がツイッターとかでも結構ね流れてきて、うわなんちゅういい青春してるんやと思ってめっちゃ素敵と思って、可愛いなって。そういうのも込みでね、いいなってやっぱり思いますね。ね、あったよね。そうなんですよ、それがねたまらんかった。降りてきたんか、しなくたったの。そうあったんですよ、めっちゃ素敵だった。すごい応援団、すごい、なんか青春って感じする私はねあんまりその高校はそういうこともなく、あんまり何もなかったので、本当に青春は AKB に捧げたと言っても過言ではないというくらい AKB でね、そう活動そう本当に。だから最近ちょっとなんかその予選かなで、なんか選手の6人足つっちゃったよっていうのがあって、いやまあそうだよなと思って、こんな暑いからさ、ちょっとしただけでもさ、どんなにな水分取ってね水分取ってねって言ってても、いやそりゃ水分足りなくなるよと思って、そう思った。私も最近首つったんですよ、あのここね、ここすっごいピッてきて動かなくなって、痛くて、そう水分不足だったんですよ、バイトの多分途中だったんですけど、そう本当にめっちゃ痛くって、そうここね、あごめんなさい、あの首ごめんなさい、違いますよ、変な意味じゃないですよ、ここはね、ここの後ろの首がちょっとつりまして、そうだって普通にさバイトとかしてるだけでも冷房の効いたところでね、そのライブライブじゃない、バイトしてるだけでもライブってねしてるだけでもね、なんかやっぱりつっちゃうんですよどうしても。そうそれを外で汗かきながらね、やってるとね、そうだよねと思って、ごめんなさい、あの首つった、でもなんかごめん、あのんなんて言ったらいいっすか、じゃあごめん言い方が悪かったけど
そういう意味じゃないんだよ。何？どこに何がいる？そうだね、本当に。首がつった、うん、オッケー、ごめん、がを入れるべきだったね、私が。日本語って難しいね。日本語って難しい。バッテリーが、うわ、延長コード欲しい。めっちゃ延長コード欲しい。持ってくるべきだったな、一個。私さ、本当にさ、あんまりつることなかったんですよ、足とかも。そう、この前首がねつったのがその3回目だったんですけど、だいたいつる時ってイベントの後とかでした。夏のイベントの後、そう、部屋帰ってから「うっ、やばいやばいやばい」ってなって、そう、いつもね、大体水分不足で。寝てる時つるとうおーなる。マジ？寝っ転がってる時につる時はあるけど、寝てる、なんていうの、本当に寝てる時につることはない。本当にあんまりつらないんで。
今晴れてない。まだ謎の絵文字投稿した。ちょっと待ってね。この人倒してからで。私は別にでもそんなね解読できるほど重いんじゃないんだけどね。さすがにそこまではね。もう終わるんでちょっと待ってくださいね。ねえみんなさ、早い早い早い、ちょい待ってよ、まだ見てないって。ぴょん、うん、絶対熱いってことだろう。これはもう絶対熱いってことだよ。熱い以外にないよ多分。苦手そうだもん熱いの。絶対待ってると思う。ギフトありがとうございます。ぴょんさんな、会いたいな早く。会いたい。電話越しの声じゃ今すぐ夜を越えたい。届かない距離もどかしくて夢の中でもいいか会いたい。やめとこう、これ LINE 戻ってきたからにしよう。いや、いや追っかけてこないで、私に構うな、私に構うでない。これ何の音や。あ、ありがとうございます。あさってね、爆裂してもらおう。ヨンさん頼んだよ。あなたのレッスンを私は待っています。ファンの方もいるのに申し訳ない。でも待ってるよ。一回でいい、一回でいいからね。欲しいな、一回でいいんだ。そんなね、ずっと私にしかレッスン送んないでなんて、そんなね、そんなことは言いませんよ、私は。え、登れない。どう登るのが正解？あー、落ちる落ちる落ちる。えい、えい。
タバのピーチフラッペ飲みたい。飲みたい気分。ギフトありがとうございます。わ、え、待って、パンダの、え、ちょっと見たかった。パンダの、パンダのサメのやつ見たかった。パンダのサメのやつ見たかった。パンダのサメね、ちょっと私のあの今期のあの一番注目してるギフトでして、どんなギフトだよ。はい、一番注目しているギフトでして、超可愛いと思うんですよ。一番可愛いと思うんですよ。ありがとう、ごめんね、すいません、私のわがままで申し訳ない、ありがとう。かわいいわ、やっぱりかわいい。そう、私のあの今期の推しのあのギフトなんで、これ推しのギフトとはね、本当に推しギフトとか初めて聞いたな。私も初めて言った推しのギフトとか。待ってる、うん、あ、ありがとう、ありがとう。今コメントで、あ、泳いでる、マジかわいい、マジでかわいい。コメント読んでた今。うん、ありがとう、推しギフトが嬉しい。泳いでる、いや本当に可愛い、マジで可愛いマジで可愛い、本当にいいな。推しギフトでした、私の。ありがとうございます、すいません、ありがとう、本当に。ちょっとね、戻りますね、こっちに。なんかさ、あれだよね、パンダに着せるっていうのがさ可愛いよ。そう、サメじゃないんやで、サメ、うん、じゃなくて似たバタウサギやん。そう、なんかただの、ね、サメじゃないんですよ。パンダが着てるっていうのが可愛いんですよ。ちゃんとね、足ひれっぽいのもつけてたよね。そう、これがマジで可愛い。知らんだな。そんな感じのアバター作れるかな。ゲームの説明の写真だった。クラッシュが来たら、
とね。なんかもう細かいのありすぎ、細かい敵いっぱいすぎて、誰かわからん、ちょっと気持ちがどの人かわからん。動けん、嘘でしょ。どのくらい、ありがとうございます、また嬉しい。どのくらいまでレベル上がりましたか。15かな今。15だと思います。ちょっとだけ待ってね。あ、やばい。ちょっとさ、充電の線がさ届かないんさ。やばいかなこれで。すごい、やばいやばい、いろいろ映っちゃう。危険。なかなかないアングルじゃない、ごめんね。ちょっと充電器の線がさ繋がんなくってさ、そう、ここの位置じゃないとちょっとね、ここが際どいっすね。結構見えた、何も見なかったことに。あー、ダメじゃん、ねえねえって自分だよ。下げちゃって、これこうじゃない。これは事故なんだ。レイさん、あまりね、いろいろ見せると後で怒られそうなんで。どっち言って愛が知らん、こんなことが起きるなんて、注意してても避られない、運命はそう。違う、あれなんだっけ歌詞。そう、スマホの充電がないんです。でもそう、線がねちょっと延長コードを持ってないので、ただいま、そう、ここしかつなげなくて、車の中48度で縁起がいいです。それはよろしくないよろしくないので下げてください、ちゃんと。全然よろしくない、縁起はよろしく、好きなね数字ではあるかもしれないけど、よろしくはないMm-hmm.
そう、本当に危ない48だよ。ABN48 うまいこと言ってるな。よし、ね、行くぜ。うわ、デバフつかんかった、最悪。うわ、なんか細かいのいっぱい来た。なんなんその細かい人たち、本当にもうやめて。こないでもろて。おーい、ライン頑張って、ちょっと。いや、転倒してるから転んだからライン助けてよ。さっき助けたじゃん、ありがとう。楽勝じゃない、全然楽勝じゃない。何を見て楽勝って言ってんだよ。ライン、どこも楽勝でもなんでもないよ。もうよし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 、いいよ、 OKOK。 ワイルドだ。どれや、どの人っすかね、これね。331陸。
これね、ゼノブレイドね、なんかね生き物とかもね、まあ倒すんだけどさ、可愛いのもいるんだよ。そう、あこの生き物可愛いとかもね結構あってね、本当は倒したくないね、レベル上げるのに倒すんですけど。上がれん、はあ、はあ、ああ頑張って上がってくれ。ゴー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 、会いたい会えない電話越しの声じゃ今すぐ夜を越えたい、届かない距離もどかしくて、夢の中でもいいから会いたい。音が違うな、ちょっと音が違う気するけど、12時ありがとう。敵も倒したくないなんて天使だね。いや天使なんかじゃないです、マジで本当に違うんです、あの倒しますよ結局倒してますから。そうでも可愛いんです、本当に生き物可愛いんですよ。まあなんかおおこういうのもいるのか、おおうんなかなかうんっていうのもいるけど、よく可愛いのもいるんで、そうそれは倒したくないなってなる。抜けた早いね、あっという間だね時間が。推し的、ちょっと待ってね、アルマ、まずアルマが可愛い。ちょっと待ってね、ゼノブレイドのゼノブレイドはまず本当にアルマがとりあえず可愛い。結構初期段階でね出てくるかなアルマは。あと何かな生き物っていうと、ちょっと今見てみるね。いやーやめてよ、画面が変わるな。あとちょっと待って、名前が出てこない。ちょっと待ってね、もう一つね可愛いのいるの、本当に可愛くて、これもう生き、あの家族なんだよ、家族。そう家族でいるんだよ。ちょっとマジあの可愛くて、いつもね倒したくないなと思いつつ倒しますちゃんと倒します。名前がね全然出てこん。にやったかな、出てきたんそれ。にんってよく見た気もする。出てこんな、ちょっと本当に可愛くってマジでおすすめしたいんだよ。あフェリス
かもフェリス、え、多分あれ違うかもな、あれ違うかも、あれフェリスっぽいんだけどな。でもフェリスも可愛いです。狼系、いやマジ本当にね、ちっちゃい子連れなんですよ。家族なんです。そう、本当にちゃんと家族で、家族でおらん時もあれんけど、家族でなんかちっちゃい子供みたいないる時もあるんです。本当にうわーちょっと待って、ちゃんと名前知りたい。あ、ピピットも可愛いわ。ピピットってフェリスっぽいんだよな。いやでもミーな気がするんだよ、出たのが。マジで本当にあ、モンスターズか、そう、モンスターでいいんかな。プクポカ？プクポカっていた？結構ね、本当にちゃんと名前ついてるからね。あ、かわいい、これかわいい、そうかわいい3ね、かわいいんですよ。あれだね、これ多分本当にカワウソモチーフ。めっちゃかわいい、これも。ちょっと待ってね、あ、本当にちょっとな、グーラな気がする。ボルフかな。いや、じゃボルフじゃない、フラミーじゃないし、ターキンじゃない、バニット、スパイ、しまって、本当に名前出したい。本当に家族でいるんだよ。悔しい悔しい、これ見つけるまで配信終わんないから。見つけるまで絶対配信終わりません。ボルフなんかな、うわ、ボルフな気がする。見た目がすごいボルフなんだよな。系のモンスター、狼系？そう、狼系なんだけど、
こんにちは。出ないな。クーラの。クーラでよく見たんだよね。モンスターの狼。結構レア？いや、結構普通に出る。普通にいます。発売までジョノプレイでやり直そうかな。しましょう。なんという親切な、親切なサイトがあったぞ。あ、グラスか、あのカピーバも可愛いです。カピーバ、カピーバ、カピーバ。フェリスじゃないし、アルマは可愛いし、これボルフのキースレンってな。ボルフな気がする。なんかちっちゃいのがもう出てこない。ちっちゃいのが出てこない。ボルフな気がします。ちっちゃい子がいるんですよ。ちっちゃい子。そう、ちっちゃい家族連れがいるんですよ、水際に。うわー悔しい。あー本当に悔しいな。なんかルドニーク、いや違います、違う。何の時間っていうね。こんにちは。いやでもボルフだと思う、多分。うん、ちょっとちっちゃいのが本当に多分調べても出てこないから、出てこないんだけど、きっと。そう、ちっちゃい子供みたいのがいるんです。ぜひね見てみてください。始めたら1で出るんかな。そう、1でちょっと出るかわかんないけど、覚えてない。僕たちの
お寿司食べたいな。めっちゃお寿司食べたい。ない？そういう時あるよね、あるよね、あるよね。私めっちゃある。そのモンスター見てた？え、でもね、1,2,3 でそんなモンスターね割と一緒だったりもします。その一緒のやつもいます。アルマなんかはね結構どこでも出るんで。そう、あ、持ち帰りしちゃおうかな。スシロー、その甘マンガイの握り食べてます。美味しくない？あのソースはね割と本当にちゃんとピリッとしたけど。俺らが登ってきたのが巨神のすねのあたりだから、ここは巨神の膝小僧ってとこかな。あ、でこの先が目指す。わ、お寿司食べた。あそこから登れそうだよ。マダラの天ぷら握り美味しそうやけど。わー食べたいなー、ちょっと食べたいな、マジで。ちょっともうちょっと、もうちょっと悩んでね。温めなくても気温で程よく温まったら美味しいです。それはちょっとなんか危険な気もするのは気のせいでしょうか。ね、腐らんようにだけ。そうですし、え、私ね、もりもり寿司のあの大トロ食べてほしい。油とかが苦手じゃなければめっちゃ美味しいんで。てかもりもり寿司ね基本的に全部ネタ大きくて、そうで、その中でも私は大トロはマジでうまって思った。うん、ぜひ食べてほしい。もりもり寿司の、何時まで配信するのちょっとわかんないです。いいじゃん、何時でも。あともうちょっと終わるかな、もうちょっと、わかんないとか言って、ちょっとゲームしたいがためにずっと。もりもり寿司はね本当に行ってほしい。お仕事あったら仕事行ってくださいね。違う、のんびり気ままに時間あるときに配信してるだけなんで。
電車の時間をね調べなきゃ。電車？うん。ちょっと待って。これかな。これもありだな。いや、こっちにしよう。ちょっと待ってね。空腹あるある、あるあるよね。お腹空いてる時とかにさ、誰かが食べてるのとか見るとさ、マジでもうやばいやばいやばい。違う、お腹空いてる時にじゃない、お腹空いてなくてもだ。そう、お風呂？これめっちゃなんか機械音するんだけど大丈夫かな？怖っ。ちょっと抜いとこう、充電一旦。風呂いいや、めんどくさくなってきた。何時に私行ってなきゃいけない。どこ行った？待って、怖い怖い、怖い、どこ行った？誰君？待帰りたい。なんか変なところに飛ばされた。帰りたいんですけど。そうだよ、むくみが言ってたのに。そう、だんだんめんどくさくなってくるから、あんまり出たくないなってなるから。そうで、むくみは結構本気でやばいね。まあね、楽しかったし美味しかったから、ええー、か。なんなら今日もめっちゃ食べそう。やば、どうしたんですかそこの方。飲みましたか？めっちゃ飲みました。あの新記録。私の新記録。お昼ご飯、お昼ご飯後でね、お姉ちゃんと食べるんで。そう、それまで今日はご飯食べないです。飲みましたか？まあまあまあ普通に酔ってるなとは思ってた。でもなんかそれによってなんか何やろ、あのお家に帰れませんとかにはならんかったから大丈夫。そう、寄ってるけどちょっとね、度数高いやつも飲んだから。そう、寄ってたけどちゃんと帰ってきたんで大丈夫です。
めっちゃ長時間配信してない。たまにしますよ。うん。楽しかった。美味しかったし、食べ物も。アルドン。アルドン失礼。アルドン君も可愛いね。お腹すいたな。でも昔食べようかな。ちょっと私お菓子お腹入れたのかな。さてじゃあこれにしよう。忍者飯鋼のパイナップル。これより普通のラムネのやつの方が好きなんだけど、パイナップルの味が好き。なんでそんなに、うん、多分ね普通のね忍者飯のラムネとかの方が硬い。まだ柔らかい食感なんで、なんかパリパリとかはしてない、夜まで配信はしません。出かけます。さすがにね、だんだん多分ゲームして喋んなくなるよ。だんだんね、あれあれ、ヒカル静かになった？なるから。いいな、パイナップル飲んできて楽しかったです。めっちゃ楽しかった。超笑った。なんか初めて飲むお酒とかもあって、うん、割とね、でもどれも美味しくって、本当にちゃんと。飲み行きました。めっちゃ飲んだ。
二日酔いにはなってないです全然何もなく元気めっちゃ元気でも酔ってはいたよ昨日酔ってはいたそうまあお家に帰れるくらいちゃんとね帰れるくらいに酔ってた二日酔いってなるの？わかんない私結構昨日本当に飲んだんだけどそう二日酔いはなってない2時半よしもうちょっと行っちゃおうもうちょっと配信しようかうんかなでも酔ってるなとは思ってたよ私自覚はちゃんとあった酔ってるっていううん分かんない二日酔いにならないと強いのそんなこともないんじゃないの分かんないけどしないイコール強いと思ってる本当？じゃあ強いのかもしれないでも昨日飲んで美味しいなと思ったのはジントニックジントニックが美味しかった本当にあとこうさっきなんて言ったっけけんさんこんにちはこうなんだっけ出てこないお酒の名前が出てこないあ、コカレロ。コカレロも美味しかった。酔ってるヒカルン。酔ってる私ね、めっちゃ笑います。超笑います。陽気陽気。うん。でも良かったと思って変な酔い方じゃなくて、なんかその、なんていうの？酔うとめっちゃ泣き出すとか、もう寝ちゃうとか。手の施しようが ない人にならなくてよかったと思って ひかもさ全然解放とかもできないからさだいたい一緒に飲む人にちゃんとあの私解放できないんでちゃんと帰れるくらいにしといてくださいねっていうのを念押しするんですよ絶対にそう困るからちゃんと帰れる程度に抑えてくださいね友達とかでもちゃんと帰れるぐらいにしときやってぴょんみたいにはならないさすがにお酒吹き出したりは、うん、気持ち悪かったそれはね本当に多分体質合わないんだろうねお酒のだから、ね、お酒飲んで体調悪くなることはあんまりないうんな気持ち悪くなったりとかうわ頭痛みたいにはならないね私全然ただただ楽しいっていうだからちょっとしたことでもめっちゃ笑い始めます酔うともともとねちょっとお酒入ると笑ったりすることが多いんですけどうんツボが浅くなるんで
うんね、本当に、ま、うん、多少テンションは上がる、うん、笑って楽しく、まあいい酔い方かなとは思いますね。楽しいし、そっちの方が私も多分相手も本に酔われるより。なんかみんなで飲んでみたいね。飲めないことは全然ソフトリで。デンジャラスとは心配なんですけどデンジャラスとは、あいぶぶぶぶ、危ねえ、危ない、落ちるところやった。危険はわかるよどういう風に危険なんか気になるんだよ。そう、でもお酒はほどほどに、お酒は本当にほどほどにですよ。たまに飲む、カルント飲み歩きツアー足になります。でも行きたい本当に。なんか飲まなくてもご飯食べるだけでも楽しいじゃん、やっぱり。人食べるの好きだし、わあここのお肉美味しいねとかさ、このこれが美味しいねとか、甘いものうわ美味しいみたいなさ、ちょっと美味しそうに食べる自信はあるんでそう、おごってくれるんですか。いや申し訳ないんであのうん、あれだね。でもそういう時どうしたらいいんだろう。なんかさ、やっぱり年上の方とさご飯行くとさ、ナナさんとかもそうだけどさ、おごっていただくことが多いというか、基本的にみんなおごってくれるんですよ。申し訳ないんです、ちょっと。そう、まあ結構やっぱりいい値段はしますから、それはなんかどうなんですか。どうしたらいいんですかねまあいつもね、ありがとうございますって言って、そうおごっていただくんですけど、申し訳なさが結構勝つ。そう、どうなんですか。だからなんかその昨日もその終わったちょっとコンビニ寄ったんですけど、それはあのすごいめっちゃ払ってもらったんで私出しますって言って、ほんともう数百円数百円出したんですけど、私そのコンビニ代ね。申し訳ないんだよな。自分が上になった時におごってあげればいいと思う。いやでもね、奈々さんにもそれ言われた。なんかすごい本当に申し訳ないんでって言ったら、全然いいんだよって、だから後輩ができた時に後輩におごってあげてその分って言われて、そう、いやまあそっかと思って。結局後輩におごってないんだよなごめんね、後輩とね、あのご飯行くことがないご飯が行くことがなかった。ナナさんじゃないです、昨日は。ナナさんではないんですけど、お知り合いの友達、うん、しかもお酒ってさ高いじゃん。うん、めっちゃ飲むとさ、いい、本当にがっつり
こ逃げてっちゃった。お魚。徳川？あー、レミヒュー？そうね。なんか空のをさ、一回さ、ご飯行きたいんだよね、本当に。行きたいねって行こうねって言いつつさ、行けなかったんだよ。でも出場発表したでしょ。そう、なんかいいタイミングで本当は行けたらいいんだけど。これからお昼なんですか？何食べるんですか？食べたいな食べたいものが多すぎる。ケーキ食べたいし、お寿司食べたいし。焼きそばとチャーハンいいね。私は塩焼きそばが好きです。あとはなんかホルモンの焼きそば、もつなんて、ね、もつ焼きそばなんて言うんですか、なんかあるじゃん、お店とかにたまに。あれが好き。食べてくる？うん、いってらっしゃい。しかも早く食べたいな。姉ちゃんね、仕事なんですよ。そう、だから仕事に合わせて。そう、今日ちょっといつもより早いから。おお！怖怖怖！なんかめっちゃ来た、めっちゃ来た、めっちゃ来た。塩焼きそば好き？姉ちゃんと何食べるの？なんだろうね、何食べるんだろう、わかんない。とりあえずこの駅来てってそう、駅来て。あ、やばい、死んだ死んだ、死んでるじゃん、死んでるじゃん。気づいたら死んでた。ありがとう。よし、いけるよ、大丈夫。何？よっしゃー、グミがもうなくなりそうです。あ、もうなくなった
ちょっとあの3秒ちょっと汚いところを見せて申し訳ない。3秒ルールで許してください。ちょっと汚いところすいませんでした。見てないね、みんな見てないよね、何も見てないよね。うん、みんなは何も見てない、気づかなかったもんね。あったくもんね、何も起きてなかったよね、てかね。うん、いや私の方向かんで、今何時46分13時になったら配信終わろうかな。何人かのチームなの？あ、そうそう、仲間がね増えていきますって言っていいんかな。うん、仲間は増えていきます。ちょっとずつ。ね、残さず食べる。そうやっぱりね、食べ物をね残したらもったいないからもったいないからね。そうもったいない精神がね。食べるの？チームメイト？基本的に動かすっていうか、まあ3人だっけ？あれ違う、あれこれ何人だっけな。あ、でも操作する人は選べます、自分で。増えたらこの人操作したいとかで、何人かをね後で選ばなきゃいけない。そう、増えたら、仲間が増えたら何人か選んで、この人とこの人を、そう、あの出すみたいな、チームで戦わせるみたいな。それぞれやっぱりその特化したことが違うので、まあ例えば防御が強いですよ、防御回復、まあ攻撃、そう結構やっぱり違うので、そういうのを自分の好きなように使いやすいようにとか、まあ敵に合わせてとか、うん、なんかそれに関しても自分の好きなようにって感じかな。私あんまりいじんないけど、そんなに分かんないから、そう、そこまでなんかその経験値じゃないわ、能力に関してはその詳しいわけではないので、あんまりいじんないけど私は。防御型ですか。私ね、基本的に攻撃系使いたい人なんで、あとまあ防御は絶対入れた方がいい、攻撃受けてくれるんで、HP 高くて、そう HP 高くて攻撃受けてくれるので絶対、そう
そういう人は入れた方がいい。あ、もちろんもちろんね、あれですね、攻撃か撃撃は自分でも受けたりするんですけど、そう、これね、あの攻撃はね正直防ぐ術がないんですよ、あんまり。そう、これ避けるとかはないので、だから結局誰かに受けてもらって、あれどれ、そうで、その間に攻撃するっていうことの方が多くて、で適度にあの回復していく、回復してあげるかな。ゲームクリアしたけどね、もうね本当に何回死んだことか。まあ見てわかる通りね、ショールームね、昨日来てた人わかる通りにね、もうね私レベルなんか、お兄ちゃんがレベル同じくらいで勝てるとしたら、私そのレベル5くらいは上げとかないと、そう強い敵にね、レベル同じくらいでお兄ちゃんがよし倒せるって言っても私はそれじゃダメで、レベル5くらいは上げとかないと心配になるんで。そう、まあ下手くそなんでね。楽しいです、私は好き、このゲーム大好き。見たらいろいろ教えてくださいね。私が教えれることならば教えます。でも私も多分そんな詳しいかって言われたら、全然多分なんとなくでやって進めていく、あの感覚派感覚派って言うとちょっとかっこいいけど、うん、なんかそのなんとなく、うん、これかなでやっていく人なので、でも基本的にね大体説明してくれるんで、説明ちゃんと読んだらね大丈夫だと思う。それでも分かんなかったらね、まあ分かるところなら全然教えますよ。あの感覚派ってかっこよく言ってるけど、説明読むのめんどくさいだけなんで、この人そう、この人、ここのね、このね、あの黒い帽子かぶった人は、そう説明読むのがめんどくさくって、なんとなくもう流し見してパーって消しちゃう人だで、はい、感覚派なんてね、そんなね、あのかっこいいもんじゃございません。そう、大雑把、そうね、感覚派と書いて、そう大雑把と呼ぶんで、それをマジで本当にそうだよ。まあ、レベルはね、あの上げたら上げるだ、上げれたらもう上げるだけいいと思います。上げてください、もう上げれるだけ。そうそうそう、やりながら、私はねお兄ちゃんというね、あの心強いねサポート役いたんではい、
そうだから聞きながらやってたね結構。おお仕事戻ります、頑張ってね、いってらっしゃい。40から50時間、私56だったかな、59かな、もしかしたら。まあ人によりますね。私はだから60弱かな、かかってんの。私結構ねマップとか全部正確に綺麗に出したい人なので、そうだからそのストーリー自体ねクリアするのはそんなかかんないかもしれないけど、クエストをちゃんと全部やりたいとか、そうによってやっぱりちょっと変わってはくるかな。私ねクエスト始めたらクエスト全部終わらせたい人なので、結構いつもそこで時間食っちゃうかな。おお、やばいやつの宝庫だった。そうなんかとあーやばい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 、ピンチピンチピンチ、死ぬって、これ死ぬって、死ぬって、マジでマジマジで逃げなって、うん死ぬから死ぬから、ちょっと待って本当に逃げろて。レベルの差ありすぎだから、77とか勝てないから今レベル17で77のやつに勝てないから、ちょっと。ポケモン？ポケモンね違うんですよ、聞いてくださいよ。ポケモンねお兄ちゃんが入れてくれなかったから、ゼノブレードしか入ってなかったんです。そう私もねポケモンやるつもりで来たんだよすっごいポケモンやるつもりで来たら、そうなかったの、ポケモンが入っていなかったの。感覚的に進む？いや違うんですよ、あの77っていう、たまにねその広い草原とかに行くと、その同じね似たようなレベルの生き物もいるんですよ、私よりレベル低い生き物もいるんですけど、たまにちょっと個体大きい体のレベル高いやつがいるんですよ。そうそれはねもうどうしようもないんで。そうポケモンしたかった、私はポケモンするつもりで来たんだよ。ゼノブレードだって一回やってるもん、ポケモン進めたかった。そう久しぶりに57分、うん了解ありがとう。あれだわ、レッグボルフだわ、さっき言ったん絶対レッグボルフだよ、これだもん。レッグボルフっていうのが多分家族連れです。引っこ抜かれてあなただけについてゆく、今日も運ぶ戦う増える、そして食べられる、ほったかされて、なんだっけ、あ、いてた。食べられて、え食べられて、違うな、絶対違うわ。ほったかされて、てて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 て、でも私たちあなたに従い尽くします。忠誠心が素晴らしい、心配になるくらいに。ピクミン欲しいね、ピクミンしたいな。なんかさ面白いさスイッチのカセット知りません？
ファンの方にね、今3つポケモンとあともう1つこの前いただいて、そうあるんだけど、他になんかありません？お兄ちゃんが持ってないやつをやりたい。そう、1つずつねちゃんと進めていきたい。まあ何時、もう13時だよね。よし、これでちょっと一回セーブして配信読んで終わりたいと思います。よし、ということでちょっとねランキングの方いきますね。13位クロスケ、32位たもっちゃんさん、ちょっとなんかここにいる気がする。11位さくらのお友達、30位ビリーバーさん、ランタンさんかな。はい、キーファイヤーサーフさん、8位カーアット、あ戻ってるアルピョンシーさん、ピョンさんの寝顔じゃん、かわいい。7位ワサッピさん、6位アイスカフェさん、5位カボちゃん、4位オグリンさん、3位ユーボーちゃん、2位鉄道のエイトさん、1位ケンケンケンさんです。ありがとうございます。ギフトいきます。アイスカフェさん、鉄道のエイトさん、ケンケンケンさん、ユーボーちゃん、カボちゃんです。ありがとうございます。大丈夫かな。はい、ということでね、ということでね、本日も見に来てくださってありがとうございました。また明日できたらいいな、まあ、近々ねまた配信するんで、やってたら見に来てください。ということで本日はこれにて配信終わります、ね、お仕事の合間とかに見に来てくれてありがとう。それではまたね。あ、ショールーム、インスタグラム、755、ツイッター、ぜひいいね、コメント、フォローお願いします。またね、ありがとう、来てくれてね、長いのに見てくれてありがとう。それではご飯食べてきます